こんにちは、ふーです。今回は約1ヶ月の北海道旅に行ってきましたよ。走行距離は全部で5000キロほどで、ふーチャンネル史上一番の長旅になりましたよ。北海道の秘境や絶景、廃墟など内容盛りだくさんなので、よかったら最後まで見ていってくださいね。まずはガソリンを満タンにして東北道で青森に向かいます。この日のためにガソリンを空にしていたので106リットルも入りましたよ。これだけあれば未給油で北海道まで行けちゃいますね。今回の旅はこんな感じで回ろうと思います。まずは青森のフェリーターミナルを目指します。そこからランクルフェリーに乗せて函館に行きます。函館に着いたら日本海沿いをひたすら走りながら小樽やオロロラインを通って日本最北端の宗谷岬に行きます。その後は適当に東の方を回って美味しいものを食べまくりながら札幌を目指します。それから札幌でやりたいことを全部やって青函フェリーで青森に帰るって流れですね。走行距離は全部で4000キロほどでフーチャンネル史上一番の長旅になりますよ。それを1本の動画に収めたのでアホみたい長い動画になってしまったんですけど、よかったら最後まで見てもらえると嬉しいです。フェリーの予約時間は深夜なので、まずはゆっくり青森を目指しますね。7時間ほど車を走らせたところで青森県にあるアジャラパーキングに着きました。眠気を感じたので30分ほど仮眠してフェリーに向かいますね。ここからフェリーの乗り場までは40分ぐらいです。約700キロほど走りましたが、ガソリンはまだまだ残っていました。これなら未給油で札幌ぐらいまで行けちゃいそうですね。無事フェリーターミナルに着きましたよ。車をフェリーに乗せるこの瞬間ってめちゃくちゃワクワクするんですよね。函館まではだいたい4時間かかるので、着く頃には日が昇り始めていると思います。シャワーがついていたので汚い汗を洗い流していきますね。しっかり疲れを取っておきます。目が覚めると函館に到着していました。とりあえず函館で美味しいものを食べてから今日は小樽あたりまで行こうと思います。とはいえ朝6時でご飯屋さんもやっていないので、とりあえず函館山でも登っておきますかね。函館山の夜景は100万ドルの夜景とも言われるほど綺麗なんだそうですよ。今日の景色は残念ですが、また帰りに夜景を見に寄ろうと思います。お腹空いたのでずっと食べたかったラッキーピエロに向かいます。ラッキーピエロは函館発のご当地ハンバーガー屋さんでとても人気なんだそうですよ。不気味なピエロがいますね。ハンバーガーはボリュームたっぷりで食べるには気合を入れないとですね。美味しすぎてあっという間に完食です。これから小樽市の方に向かいます。小樽までの距離は230キロで4時間ほどです。これは北海道の広さに頭がバグりますね。途中島向海岸という綺麗な岬があるようなのでついでに寄っていきますね。道中気になる踏切を見つけたので寄ってみました。海が見える踏切って素敵ですよね。なんだか海は荒れていますね。けど風は冷たくて最高に気持ちよかったですよ。日本海側に出ると雨は止んでましたよ。綺麗な日本海を眺めながら信号のない道をひたすら走るのは最高に気持ちいいですね。
島向海岸に着きました。ここは日本の渚100選に選ばれているそうですよ。この暗くて不気味なトンネルの向こう側に日本海を一望できる岬があるみたいですよ。トンネルを抜けると素晴らしい景色が広がっていました。潮風の匂いと海鳥の鳴き声がとても心地よかったです。とりあえず小樽まで行けば温泉とか何かしらあるだろうってことで小樽を目指したんですけど、スーパーやコンビニ、温泉も遅くまでやっているみたいで助かりました。さすが港町ですね。まずは温泉で汗と疲れを洗い流してきますね。お風呂上がりの瓶コーラは最高ですね。夜ご飯はセイコーマートです。長距離運転で死ぬほど疲れているのでさっさと食べて寝ます。乾杯。うまい。晩ご飯は餃子とパスタと豚串とかいうイカれた組み合わせです。好きなもの詰め合わせですね。セイコーマートのお弁当安くてめっちゃ美味しいですよ。人寺は意外に酔っ払いますね。ジュースみたいにごくごく舐めてしまうので恐ろしいお酒です。姿勢を上げるときはだいたい酔ってます。8月ですが結構寒かったので一応持ってきておいた布団が役立ちました。コメントでアドバイスくれた方ありがとうございます。北海道まで来ていつもと同じことしてますね。8月でも朝は涼しくて車内で過ごすことができました。それにしてもこの散らかりようやばすぎます。しっかり寝て疲れも取れたので準備して出発します。今日はいろんな道の駅によって美味しいものを食べながら日本最北端の宗谷岬に向かいます。宗谷岬までは日本海に沿ってひたすら北上します。距離にして360キロ、6時間ほどかかります。道中絶景ルートのオロロンラインを通りながらオトン類風力発電所と稚内の白い道を通りますよ。どれも楽しみです。昨日とは打って変わって快晴の空ですよ。家から約1300キロ走った地点でようやく1回目の給油をしましたよ。とんでもない航続距離ですね。これだけガソリン入れれば北海道半周ぐらいできそうですね。途中ルモイっていう道の駅があったのでやってみることにしました。屋台も出ていてワクワクしますね。たこ焼きとかき氷を買いました。こんなの美味しいに決まってますね。北海道何食べても美味しすぎてびっくりします。このままオトン類風力発電所に向かいます。日本海に沿って走るこの道をオロロンラインっていうみたいなんですけど、信号もない道がひたすら続くのでつい飛ばしたくなってしまうんですけど要注意です。この日だけで2カ所もネズミ捕りは見ましたよ。罰金払うぐらいなら美味しいお寿司を食べたいですからね。オトン類風力発電所の風車は大迫力でしたよ。巨大な風車が約3キロにわたって立ち並んでいます。28基の風車があって年間約1万2000世帯分の電力を供給しているみたいですよ。この風車たちも来年の4月にほとんどが撤去されてしまうそうです。猿別地方に生息する野鳥保護、風車自体の老朽化が原因だそうですよ。
稚内に着く頃には日が暮れていました。日本海に沈む夕日はとても綺麗ですね。このまま白い道を通って最北端の宗谷岬に向かいます。この時間帯の白い道は夕日のオレンジ、緑の花草とのコントラストがとても綺麗です。北海道にはまだまだこんな景色がたくさんあるのかと思うとワクワクします。写真を撮るには最高の時間帯ですね。もちろんランクルの写真もたくさん撮りましたよ。これは一生の宝物です。この道は稚内名産のホタテの貝殻を砕いて敷き詰めてできた道なんですよ。なのでこんな感じの貝殻がたくさん落ちているんです。いやー、白い道本当に綺麗でした。このまま目的地の宗谷岬に向かいます。正直白い道が良すぎて最北端とかどうでもよくなってるんですけど、とりあえず達成してきますね。宗谷岬に着きました。8月ですが気温は16度で寒いです。バイクのグループがいて気まずいんですけど、とりあえず記念写真撮ってきます。2日目にして最北端まで到着しましたが、まだまだ旅の序盤なので明日からまたいろんなところを回りますよ。私の旅は始まったばかりです。これから稚内に行って温泉入ってきますね。港の湯って温泉が良さそうだったので行ってみました。広くて綺麗で最高の温泉でした。近くに道の駅もあるので今夜は稚内で車中泊しようと思います。道の駅稚内に来ました。ここで一晩過ごそうと思います。今日も長距離運転疲れたんですけど、温泉で疲れは取れたのでハイボールでさらに体を癒します。乾杯。うまい。やっぱりハイボールに限りますね。とりあえず肉焼いてハイボール飲めば大抵の疲れは吹き飛びますからね。セイコーマットの白いご飯を買ってきました。色がおかしいね。いただきます。冷た。ごちそうさまでした。ここからはひたすら趣味の時間です。稚内は気温が涼しいのはもちろんなんですけど、湿度も低く蚊もいなかったのでとても過ごしやすかったですよ。稚内の朝は涼しすぎてこのまましばらく滞在したくなりました。とりあえず朝ごはん食べて次の町を目指すことにします。
今日は昼寝してからばっか駅という秘境駅に向かう予定です。すがすがしい朝は昼寝に限りますね。これからばっか駅という秘境駅に向かいます。ばっか駅は日本最北端に位置する木造の駅舎なんだそうですよ。100年もの歴史があるようですが、来年廃止されてしまうみたいなので、しっかりと記録を残してこようと思います。ばっか駅に着きました。利用者は誰もいないみたいです。戸を引く音にも懐かしさを感じますね。木造の駅舎はとても懐かしい香りがします。様々な映画のロケ地にもなっていたみたいで、写真が残されていましたよ。昔は SL も走っていたみたいですね。電車の時刻表がありましたが、1日に3本のようです。1日の平均利用者数は2人だそうですよ。柱にはありがとうばっかり駅と彫ってありました。きっとたくさんの人の思い出が詰まった駅なんだと思います。ランクルトばっか駅の記念写真を撮っておきました。ばっかり駅、素敵な駅でしたよ。駅が廃止にならないように市からも維持管理費を負担していたみたいなんですけど、利用者数の低迷により廃止にする方針だそうです。駅舎だけでも残してくれれば嬉しいんですけどね。今日はこのまま網走市の方に向かいます。ここから網走までは約320キロ、5時間半の道のりです。北海道の300キロはあっという間なので、今日中にはたどり着けそうです。お腹空いたので、セイコーマートでホットシェフでも食べようと思います。今回はポテトを買ってみましたよ。めっちゃ美味しい。ポテトマジで美味しすぎて、今回の旅で軽く10個は食べました。網走までもう少しですよ。途中綺麗すぎる海が見えたので、思わず止まって写真を撮りました。海はないでいて、水面には雲が反射していましたよ。こんな綺麗な海は見たことがありません。と思っていたんですけど、実はサロマ湖という巨大な湖だったみたいなんですよね。サロマ湖は北海道で一番大きい湖みたいですよ。網走に続くにつれて、道東らしい景色が広がっていました。前回北海道旅をした時、この広大な自然に魅了されてまた来ることにしたんですよ。このままずっと行きたかった網走韓国に行ってきますね。網走韓国に着いたんですけど、韓国内は撮影できなかったので、個人的に楽しむことにしました。お寿司が食べたくなったので、お寿司屋さんに行きました。なんだか美味しそうですね。網走のお寿司は思わずにやけてしまうぐらい美味しかったですよ。普段スシローしか食べない私にとっては刺激が強すぎました。これだけ食べて2000円しないぐらいなので幸せでしたよ。今日は撮影データを整理するために網走湖の近くにある旅館に泊まることにしました。途中見えた網走湖は夕日も相まってとても綺麗でしたよ。宿に着きました。データを整理してしっかり旅の疲れも癒してきますね。やっぱり宿は和室に限りますね。このおばあちゃん家のような匂いってとても落ち着くんですよね。今日はお寿司も食べて贅沢をしたので、夜ご飯はセイコーマートのポテトとおにぎりです。美味しいけどアホみたいに酔っ払うストゼロを買ってきました。
撮影データを整理して寝ます。ドローンやアクションカメラのデータ容量はいつも膨大なので、定期的に整理する必要があります。少し酔っ払ってるみたいですね。朝ごはんしっかり食べて出発します。ここからしばらくは雨予報だったんですけど、ひたすら晴れてくれてラッキーでした。今日はクシチャロ湖という日本最大のカルデラ湖に行って、釧路の方でキャンプをしようと思います。総移動距離は160キロほどなので超イージーです。クシチャロ湖に向かう途中、気になるディーラー跡地のようなものを見つけました。地方でたまに見かける当時の車がそのまま展示してあるディーラー跡って大好きなんですよね。一体いつからここに並んでいるんですかね。クシチャロ湖のすぐ近くに道の駅があったので寄ってみることにしました。お腹が空いたので何か美味しいものを食べてきますね。ソフトクリームと揚げポテトを食べました。道の駅から出るとすぐ目の前にクシチャロ湖が広がっていましたよ。日本最大のカルデラ湖なだけあって迫力満点です。思わず規制を上げて笑ってしまうぐらい綺麗なコバルトブルーでした。クシチャロ湖は日本最大のカルデラ湖などだけあって圧巻のスケールでした。巨大な湖のかかわらず水がとても美しく、湖畔に反射する雲がとても綺麗ですね。いやー、北海道来てよかった。今日は釧路の東にある北押上キャンプ場に行くことにしました。このキャンプ場はとにかく景色が素晴らしいみたいなのでめっちゃ楽しみです。キャンプ場までの道は未舗装の林道が1キロほど続いていました。熊の目撃情報とかはあらかじめ調べておいたんですけど、特に問題なさそうでした。それでも怖いので人が少ないようなら別のキャンプ場に移動することにします。いやー、最高の眺めですね。こんなキャンプ場が無料だなんて信じられませんね。人もたくさんいるみたいなのでこのままキャンプを続行することにしました。万が一に備えて寝るときは車で寝ようと思います。とりあえず設営と準備だけしておいてすぐ近くにあるシリパ岬に向かおうと思います。シリパ岬は前回ジムニーで行ったんですけど本当に素晴らしい景色なんですよ。シリパ岬までの道は未舗装の道路をしばらく進みます。こういう道を四駆で走るのって楽しいですよね。しばらく進むと見晴らしのいい草原に出ます。何度来ても最高の景色です。もちろんドローンでも撮影してきましたよ。写真もたくさん撮りました。これも一生の宝物になりそうです。実は前回の北海道旅のサムでもここで撮影したんですよ。また北海道に来るときは訪れたいと思います。いやー、旅をしていてよかった。日も暮れてきたのでキャンプ場に戻りますね。今夜はカレーにします。キャンプ場で食べるカレーって最高に美味しいですよね。
セイコーマートの白米も買っておきました。カレーは思わずニコニコしてしまうぐらい美味しかったですよ。周りも薄暗くなってきたので、ここからは車内にこもります。明日はまた長距離運転するので、しっかり寝て疲れを取ります。キャンプ場でも車中泊ができると安心して寝れますね。寝坊してしまったので、急いで撤収して出発します。ランクルもいい感じに汚れてますね。塩水を浴びているので、時間を見つけて洗車しておきます。とりあえずこれから釧路市街に行って美味しいお寿司を食べてきます。釧路市街は栄えているので基本的に何でも揃いそうです。消耗品などは今のうちに買っておきます。市街地から離れるとホームセンターを探すのも大変ですからね。とりあえずお寿司が食べたいので名古屋家庭に来ました。さすがに贅沢しすぎなので4貫で我慢しましたが、とても美味しかったですよ。今日は帯広の方にある道の駅音更というところに行って車中泊をすることにしました。なぜ帯広かというと、たまたま美味しそうな豚丼屋さんを見つけたからです。ここから道の駅までは約120キロなので、もはや近所ですね。途中少しの区間ですが、北海道で初めて高速道路になりましたよ。道の駅音更夏空のふるさとに着きました。道の駅が広大すぎてどっから行こうか迷います。まずは目当ての豚丼を食べに行きますね。豚ハゲっていうお店です。いただきます。豚丼めっちゃ美味しかったですよ。今夜はここで車中泊するので、明日の朝も豚丼で決定です。牛とツーショットを撮りました。夜までは自由時間なので欲望のままに過ごします。ビールとソフトクリームを買いました。ビールも美味しいんですけど、やっぱりハイボールが好きです。ここからはひたすら趣味の時間です。夜ご飯は食堂のカレーを買ってきました。安くて美味しくてボリュームたっぷりでしたよ。朝起きてまた豚丼を食べに行ったんですけど、今日は定休日のようです。絶対また来ます。今日は日本で唯一財政破綻した夕張市に行って夕張の歴史について勉強しに行きます。ここから夕張までは150キロほどで3時間で着くみたいですよ。次のガソリンスタンドまでは距離があるので早めに給油することにしました。これで2度目の給油です。ディーゼル車とはいえガソリン代がバカになりませんね。夕張は前回の旅でも行ったんですけど、その時は教習所の廃墟を見るために行ったんですよね。ちなみにその教習所の廃墟はリノベーションされてサーキットになっているんですよ。気になる方は夕張バリバリサーキットで検索してみてくださいね。今回夕張に行く目的は炭鉱やその歴史を知ることです。事前知識として少し勉強したんですけど、夕張市が財政破綻した大きな原因としては、エネルギー需要が石炭から石油に変わったことや、不適切な財務処理があったそうですよ。
夕張市に着きましたが、街は閑散としていました。雪かきをする人がいないのか、押しつぶされてしまっている家もありました。市立図書館も廃墟になっていました。夕張駅の近くにはレトロな映画看板がありましたよ。ダイハード懐かしいですね。小さい頃、土曜洋画劇場で4を見たのを覚えています。ゴルゴ13の看板もありましたよ。夕張市の散策も終わって炭鉱博物館に向かうことにしました。ここでは夕張市や炭鉱の歴史を学ぶことができますよ。私以外ほとんど誰もいませんでした。夕張市の人口の推移がグラフ化されていました。最盛期は13万人いた人口も今では7000人ほどに減ってしまったようです。当時の炭鉱作業員募集のチラシがありました。よく見ると、旅費、住宅にかかる費用は全部会社負担って書いてあります。賃金は当時の会社員の3倍から4倍ほどだったそうですよ。その分炭鉱では死亡事故も多く、命かけで作業していたそうです。ニートがなんかやってますね。夕張市の借金は2027年の3月に返済が終わる予定だそうですよ。夕張市がまた活気を取り戻してくれたら嬉しいです。夕張の散策も終わったので、これから札幌に向かいます。明日からは札幌でやりたいことを全部やって、満足したら家に帰ることにしました。時間はほぼ無限にあるので、後悔しないように北海道を満喫していきますね。夕張から札幌までは60キロほどで2時間もあれば着くようです。今日の温泉は札幌のほのかです。ここは24時間営業とかいう天国みたいな温泉なんですよ。とりあえず腹ごしらえに揚げ物食べます。お風呂上がりのいちごミルクは最高ですね。今日は適当な駐車場で車中泊して、明日は札幌のおばあちゃん家に行きます。それからバイクに乗ったり、銃を撃ったりして遊びたいと思います。明日は朝一でおばあちゃんの家に行きますね。おばあちゃんの家はいつ来ても落ち着きます。そういえばおばあちゃんも毎回風チャンネルを楽しみに見てくれてるんですよ。その後はおばあちゃんと美味しいお寿司を食べました。花丸というお寿司屋さんなんですけど、とっても美味しいんですよ。ちゃっかりハイボールも飲んでますね。次の日は札幌のレンタルバイクを借りてツーリングに行きました。北海道をバイクで走るのが夢だったので、一つ夢が叶いましたよ。借りたのはハンターカブというバイクです。小型バイクなので足つきいいと思ってたんですけど、シートが太いので足つきは最悪でした。シフトチェンジも独特なので慣れるまでは少し不安でした。やっぱり涼しい風を浴びながら走るのは気持ちがいいですね。このまま峠道を通って支笏湖に向こうと思います。バイクは全身で風を浴びながら走れるので、車とは違った楽しさがあります。支笏湖はとても綺麗でしたよ。映像では伝わりにくいんですけど、青く輝く美しい湖面は支笏湖ブルーとも言われているそうですよ。ハンターカブと記念写真を撮りました。ツーリングの締めはラーメンということで、前回も行った白樺山荘に行きました。
このラーメンマジで美味しいんですよ。北海道に来たら毎回寄ります。いただきます。その後は銃を撃ちたくなったのでシューティングレンジに行ってみました。上の黒いのバチバチ当たります。店員さんがとても親切でいろんな銃を出してもらいました。この後は動画にしていないんですけど、なんだかんだ5日間ぐらい札幌に滞在しておばあちゃんと過ごしていました。美味しいものをたくさん食べてやりたいこともできて満足したので、そろそろ函館に向かおうと思います。いやー、とても充実した旅でした。旅の思い出もこうして動画に残せて本当に幸せです。函館までの道にひたすら白い岸壁が続く綺麗な海岸線があるようなので寄ってみることにしました。そこは白フラというそうですよ。少し歩くと圧巻の白い岸壁が見えるそうです。白フラの海岸は異国情緒あふれる美しい景色が広がっていましたよ。この岸壁は海底に積もった軽石が隆起してできたそうです。近くには江戸時代の漁師たちが通路として掘削したと言われるくぐり岩もありましたよ。北海道にはこんな素晴らしい景色がたくさんあるのかと思うとまた来たくなりますね。このまま函館に行ってフェリーで青森に向かいます。どうしてもまた豚丼が食べたくなったので函館にあるポルコという豚丼屋さんに寄ってみました。なんだか隠れ家感があっていいですね。予想通り豚丼めっちゃ美味しかったですよ。お腹も満たして満足したのでいよいよフェリーに乗って帰ります。帰りのフェリーは全然ワクワクしませんね。北海道旅が終わってしまってキャムになっていますね。とりあえずおばあちゃんが持たせてくれたゆで卵を食べて元気出します。無事青森に着きました。ここから家までは700キロ以上あるので無理せず途中仮眠を取りながら安全に帰りますね。動画を見ていただいている皆さんのおかげで今回も素敵な旅になりました。いつも本当にありがとうございます。次の長旅会は四国を予定しています。行けたら九州も回りたいんですけど、そこはお財布と相談です。今回も最後まで見てくれてありがとうございました。楽しい思い出を動画にできて幸せです。じゃあまたねー。